日本東京都大田区東工事屋東工事屋は東京都大田区の町。現行行政地名は東工事屋1丁目から東工事屋6丁目。郵便番号は144-0033。大田区の南東部に位置する。地域北部は野見川に接し、これを境に大森南に接する。地域東部は海老鳥川に接し、これを境に羽田空港に接する。 地域南東部は羽田明町に接する。地域南部は環八通りに接し、これを境に羽田に接する。地域西部は産業道路に接し、これを境に西工事屋に接する。地域南東端を首都高速1号羽田線が通っている。当地域は住宅と工場が混在した地域になっている。もともと当地の地名は工事屋であったが東西分割され、 東部を東工事屋、西部を西工事屋を解消したことによって誕生した地域および地名である。現在、工事屋の名称は、工事屋駅、工事屋幼稚園、大田区立工事屋小学校、大田区立工事屋中学校、工事屋商店街などにその名残が見られる。なお、北工事屋は、工事屋から分割された地域ではなく、元から独立していた。 北工事屋町という地名を前進とする地域であり、工事屋を前進とする当地及び西工事屋との直接の関係はない。住宅地の地価は2014年1月1日の工事地価によれば東工事屋2-2の22の地点で34万1000円平方メートルとなっている。2017年12月1日現在の世帯数と人口は以下の通りである。 区立小中学校に通う場合、学区は以下の通りとなる。当地域内に鉄道駅はないが、南にある京急空港線、大鳥居駅や穴森稲荷駅のほか、JR 蒲田駅からのバス路線がある。地域内のバス停は、東工事屋6丁目、東工事屋小学校、東工事屋2丁目、南工事屋、大鳥居、中工事屋がある。ありがとうございます。